カエルのやつだなお前。爆豪ちゃんいい加減名前覚えなさいよ。バトルスタート。サポート効果発動だ。ナイスアシスト。サポート効果発動だ。ナイスアシスト。ラウンド1。サポート効果発動だ。ナイスアシスト。スピードバトル。ボタンを押して先行を勝ち取れ。レディーゴー。さあ誰が攻撃するんだ。マックを狙ってゲージを止めろ。ダメか。誰が攻撃するか決めてくれ。マックを狙ってゲージを止めろ。全力でいくよ。ボタンを連打だ。クリーンヒッター。ラウンド2。ここでとっておきが発動だ。ナイスアシスト。ナイスアシスト。スピードバトル。レディーゴー。ぶっ飛ばしたら。ヘイ、攻撃するのは誰だ。ブレイクスマッシュ。マックを狙ってゲージを止めろ。ダメか。生きるように。ヘイ、攻撃するのは誰だ。マックを狙ってゲージを止めろ。アタック成功。やっちまえ。ボタン連打でぶちかませ。ダークシャドウ。行くぞアセイ。床闇ちゃんやめろ。ダークシャドウちゃんよくやったダークシャドウ。さすがね。